思い描くのはあなたと二人で暮らす海辺の家、寄せては返す波の音がいつも聞こえる岬に立つ白い家なんてね。あなたがもっと退屈な普通の人だったらよかったのに。そしたら私、あなたのことなんて欲しくならずに済んだのに。たとえ巡り合っても欲しくならずに済んだのにね。たくさんの友達と一緒にいながら、それでもいつも一人だったあなた。あなたのこと私子供の頃から知っていた。小さい頃から知っていた。でもあなたを欲しくなったのはそれが理由じゃないわ。運命なんて私には無意味だもん。そんなの気にしないタイプだもん。プロメテウスが火を盗んで以来、流れにただ身を任せないことが人間性の証であることを私は知っている。ただもうとにかくかっこいいんだから。ああ会わなければよかった。あなたが退屈な人になったら今からでも別れるつもりよ。だけど分かってるの、あなたは誰にも甘えない人。そしていつも自分の気持ちに素直な人。そしてあなたは死ぬまでそんなあなたのままなのよね。だからいいんだ、私は自分で決めたんだから。私はただ自分が欲しいものに向かって走っているだけなんだから。孤独を知っているあなたのそばにずっといようと、そう決めたんだから。心に